続いての連帯挨拶は、日本弁護士連合会憲法問題対策本部本部長代行、山岸亮太さんです。お願いいたします。ただいまご紹介いただきました弁護士の山岸です。お集まりの皆さん、連日の活動ご苦労様です。特に今日は雨が降ってきましたけれども、こんな雨には負けていられない、こういう気持ちでみんな集まっているということを確信しました。弁護士会ではこの8月26日に日比谷公園で大規模な集会を催します。これは法律家、それから学者、学生、市民、これが結集して今回の安保法案が違憲である、こういう法律を作らせてはいけない、こういうことに声を上げていこう、廃案を求める、こういうことで行うものです。8月の30日には大規模な集会が催されていて、これについては政権も固唾を飲んで見守っている、こういう状況ですが、それに先立って弁護士会では8月26日に今の集会をいたします。ここでは元最高裁判事、元法制局長官、弁護士会の役員、それから学者、憲法学者、自然科学の学者、いろんな学者が集まって、この法案が日本を戦争に導く憲法違反の法案であるということを市民の皆さんと一緒に、学生の皆さんも一緒になって訴えていきたいと思います。ぜひ8月30日に先立つ8月26日の日比谷野音での集会と国会までのパレードを大成功させて、8月30日の前にもみんなの力が結集される、法律家の力が結集される、学者の力が結集される、学生の力が結集される、市民の力が結集される、それをはっきりと示そうではありませんか。弁護士会では何度も言っている通り、普通の法律家が考えると、これは元法制局長官も元最高裁判事も弁護士も普通に考えたら、これが違憲であってこんな立法が許されるはずはない、このことははっきりしています。集団的自衛権についてはこれまで専守防衛だったので、これができるようになる、これは解釈で改憲することであって全く許されないことです。それだけではありません。重要事態の後方支援も、これは兵站活動であって戦争と一体化する武力行使であって、憲法で禁じられている武力行使で、これも違憲です。さらに武器使用についても、これは自衛隊員が武器を使用すると言っていますが、例えば米艦防護ではアメリカの軍艦を守るためにイージス艦がミサイルを発射するのも自衛隊員の武器使用だ、こんなバカな理屈がありえません。これも武力行使と一体となって、これも武力行使であって、これは違憲です。さらにこの法律には法律家としてみていろんな問題点があります。憲法9条は戦争を放棄している、戦力を持たない、それだけではなくて公選権を認めない、こういうふうに書いてあります。したがって自衛隊員は武器使用で公選をする形になっているので、自衛隊員に何かあった時も公選権としての権利が認められない、こんな危険な状態になっているわけです。しかもこの判断について外国ではアメリカも含めて軍隊が武器を使用するときには、これは武力行使なので大統領の判断を求める、もしくは国防大臣の判断を求める、そういうシビリアンコントロールの下で行われます。ところが日本では武力行使は憲法に違反するので、自衛隊員の武器使用という整理をしているので、なんと現場の自衛官の判断で武器を使用する、
これは戦前の軍隊よりもシビリアンコントロールがない、現場の暴走を許す、こういうことになるわけです。しかも先ほど話があったように、すでに自衛隊の方ではよくわからないような形でどんどん先に自分たちの行動を進めている、いろんな計画をしている、大臣もよくわからない、よく聞いてない、こんな体質のもとで自衛官の個別の判断で武器使用させていたら、国がいくつあっても足りない、こういうふうに考えます。弁護士会では先ほども言いました通り、8月の26日に大きな集会を決めやんでやります。お集まりの皆さんもぜひそこに参加していただいて、また仲間も誘い合って、ぜひともこの法案を廃案に追い込む、そのために共に最後まで頑張りましょう。ありがとうございました。山岸さん、ありがとうございました。